はい、どうも、時志亮太と、実行社長です。今日はこちらの包丁を本場付けしていきたいと思います。こちらの包丁、社長のチャンネルで、プレゼント企画でプレゼントしていただく包丁です。もう当選者も決まってるんです決まってます。で、社長の方で、これ、企画動画の時に何回か使ってると思うんですけど、今回は、せっかく片刃包丁なんで、僕が本場付けして、それをプレゼントしていただこうかなと思います。めっちゃラッキーですよ、多分。ほんまな、ほんまによう切れると思うんで、もう一つ切れると思うんで。はい。ありがとうございます。で、今後もね、そんな感じで、プレゼント企画で今後もいろいろ包丁していくと思いますので、ぜひ社長の方のプレゼント企画動画、月1回1回。はい、1回上がると思うんで、ぜひ応募してみてください。ぜひしてください。はい。ということで、今回はこちらを本場付けしていきます。お願いしときます。はい。めっちゃ時間かかると思うけど。なるべく効率よくしていきます。はい。頼みます。はい。はい、それでは今から研いでいきます。まずはですね、こちらのジコセラミックの240番使って研いでいきます。で、これでめちゃくちゃ粗く、まずこの切り刃ですね、ここの部分を削っていきます。で、本場付けなので、なるべくこの刃先の厚み、この本当に切れるところの厚みを薄くして切れ味を高めていって、その作業がちょっと荒といし、これ240番じゃないとだいぶ時間がかかるので、これでするって感じですね。で、これ使った後は、今回は400、1000番、5000番、1万番の計6種類当てていきます。でまず最初に1個目って感じです。じゃあ、まずこの厚みを抜いていきます。で、新品なので、ところどころこの切り刃がデコボコしてるので、それもこの荒砥石で取っていきます。はい、それではこれで一旦荒砥石終わりになります。次400番当てながら調整していきます。はい、じゃあ続いてはこちらですね、400番で当てていきます。さっきの240番の研ぎ目を取っていく感じですね。で、240番である程度刃先の厚み抜いたので、あとはこれで調整しながら最後もう少し抜いていく感じになります。じゃあこれで
400番も終わりまして、刃先の厚みの調整もいい感じにいけて、切り刃も全体的に綺麗に400番の目に変えることができましたね。で今回この帽子の先丸の部分なんですけど、ここは今回はこのままでいきます。なので基本的にこの切り刃の部分だけしっかり本刃付けしていく感じですね。ということで、これで240番と400番終わったんですけど、本刃付けはここまでの作業が一番大事ですね。これができてないと結局最後綺麗にならないので、あと切れ味もあまり良くならないです。で、ここまでできたら、あとはもうこの切り刃綺麗に仕上げてって、最後この糸刃細くつけたら完了ですね。で、ここまでが一番時間かかるので、皆さんも本刃付けするときはここまではじっくり時間かけてあげてください。で、次やるのがこちらです。ハイパーの標準ですね。硬さが。ちょっと先に面直ししていきます。じゃあこちらハイパーですね。ハイパーの1000番で研いでいきます。ハイパーが研ぎやすいですね。包み方が綺麗よな、ここから見てても。なんていうの、境がすごいわかる。研ぎ心地が綺麗ちゃう。滑らかです。研いでて気持ちいいですね。音もな、すごい気持ちいいよな。そうですね。僕の一番好きな節なんで。じゃあこれでハイパーの1000番終わりで、次はこちらですね。ジコの柔らかめの1000番です。でこれは仕上げ用ですね、切り刃の。今回は腎臓の本刃付けで切り刃1000番仕上げになるので、これが最終の砥石になります。はい、ということで、切り刃研ぎ終わってこんな感じです。いかがでしょうか。綺麗。ありがとうございます。めっちゃ綺麗。はい。こんな感じでね、1000番、ジコの1000番でやると、刃文が綺麗に出るので、とても綺麗ですね。これで切り刃の研ぎ終わったので、今極限まで刃が薄いんですね。でこの状態で裏押ししても切れんことはないんですけど、そうすると、刃先破れるので細かい欠けみたいなのがいっぱい起きてきます。なので、小刃付け、今回の場合だと糸引きになるんですけど、糸刃引いて最後終わりになります。で糸引きはこの仕上げ砥石5000番と1万番でやっていきます。じゃあまずこの2つも面直ししていきます。やっぱ140番の後までだとだいぶ表面が粗いので、これだとせっかく刃先を薄くつけたのにコバが広がるので、小刃付けぐらいの時だったら別に問題ないっちゃ問題ないですけどね。なるべく細くしたい時はちゃんときれいにしてあげましょう。でここからは、やることは簡単なんですけど、ちょっとシビアな調整になるので、慎重にしてあげた方がいいですね。はい、じゃあまず軽く裏をします。じゃあ引いていきます。で今はこんな感じで、ここの糸刃だけ、糸刃っていうかここの刃先だけこの切り刃の調整の時に厚みをなくすぐらい削ったので、ここだけちょっと今破れてる状態になります。なので軽く引くだけだとふにゃふにゃになって刃がつかないので、この
なんか今ビリビリみたいなのがあるんですけど、これが消えるまで糸引きしないとダメなんですね。でこのビリビリがある状態だといい刃がつかないので、これは取り除いていきます。で、それがあるのが今ここだけです。でこんな感じでなくなるぐらいまでやっていくと、まだちょっとなくなってないですけど、そうするとこのビリビリがバリになってくれるので、こうやって触ると外れそうになります。でちゃんとついてるとこは外れていきますね、こんな感じで。で残ってるとこはまだ引けてないとこなので、ここもう少し引く感じですね。でそうするとこんな感じで、さっきこの刃先にあっためちゃくちゃ薄いやつですね、これ指に乗ってるやつが、はい、これが刃先が薄すぎて、刃がつかない部分の金属なんですけど、糸引きをすることによってこの薄い部分を取り除けて、しっかりとした刃をつけることが可能です。でこれが取れたら、糸引き終わりですね。で他にこういうとこがないかチェックして、ちゃんといけてたら OK です。これでこの砥石が終わりで、次が最後ですね。1万番です。じゃあまた同じく糸引きします。で糸引きの角度はコバと一緒で30度ぐらいでやっていきますね。で裏も軽く引いていきます。糸引きしたら帰り出てくるんですけど、それを裏押しで取ってあげるとこんな感じで金属のゴミになるバリです。さっき最初の糸引きの時に出したやつと同じやつですね。これで研ぎが終わりです。お疲れ様でした。お疲れ様でした。長かったな。どんぐらいやってました？どれぐらい？1時間ぐらいしてたんじゃん。早い方ですね。新品からにしては効率よくできましたね。こんな感じが本刃付けの流れで、あとはバリ取りして終わりです。バリ取りってさっきのバリがいっぱいまだ残ってる状態なんですけど、それをきれいに取ってあげないと、切れ味の邪魔になるので、最後それをしたら終わりですね。じゃあバリ取りは新聞紙用意していただいて、これをとりあえず筒状に丸めていきます。長い方がいいので、この長い方を使っていきましょう。でちょっと折り目があるとあんま良くないんですけど、でこんな感じで上下テープで留めてもらって筒作っていきます。バリ取りのやり方なんですけど、コバの時とかだったら左右にバーってこすってもらっていいんですけど、今回糸引きで結構慎重に刃先薄くしたので、それやるとちょっと刃が傷むんで、最後の糸引きと同じ感じでこうやってシュッてやってあげてください。で特に角度はないです。さっきのコバとか糸刃の角度よりも立てた方がいいですね。じゃないと刃先に新聞が当たらないので。これで終わりです。この刃先のゴミが取れるので、これで OK ですね。最終的にこんな感じの見た目になりました。いかがでしょうか。ムラもなく綺麗に研げましたね。じゃあまずコピー用紙ですね。切ってみます。こんな感じですごく滑らかに切れます。じゃあ次はティッシュ丸めて切ってみます。ティッシュも欠けとかがあると途中で破れてしまうので、試し切りにはちょうどいいですね。こんな感じですね。はい、ということで、こちら本刃付け終わりましたので、続いてはお刺身ですね。見ていこうと思います。プレゼント用なんですけど、さっきさせてもらった。確認用で試し切りします。こちら先ほど社長の方の動画でさばいたカサゴですね。これ半身ずつあるんですけど、1個炙りで1個はそのまま刺身でいこうと思います。でかかったもん。そうですね。じゃあまず炙りからやっていきたいと思います。このカサゴに鱗がいっぱい残ってたので、今回はどっちも引くことにしました。綺麗にいったそう。はい、じゃあ切っていきます。まず平作りからです。ちょっと大きめに引くんで最初。ちょけや。
切れ味ですね。まあはい、それでは続いて平作りですね。まず端っこ落とします。ちょっと厚めの平作りで、このぐらいで。薄い方がいいですか？ちょっと薄めの、このぐらい。このぐらいの方がいいかな。そのぐらいがいい。このぐらいでじゃあ、やりましょう。断面が綺麗です。じゃあなんかもう透明みたいな。いい断面してますね。うんはい、ということでお刺身引けましたので、今から食べていきたいと思います。はい、お疲れでした。ありがとうございました。はい、平作りとそぎ切りですね。はいそれぞれ食べていきます。平作りの方で、なんか亮太切った方が絶対美味しそうに見えんとこ。ほんま、あ、これさっきわさびでいこうか。ちゃうやろ、なんかもう確かにね、うん違いますね。やっぱ引き方？引き方やと思う。もう力入れて。こう見たらだって見てください。角の立ち方が違いますね。丸いもん。うん、違いますね。うん。違いすぎるわ。なんかそぎ切りの方が違い出そうですけど、平作りの方が分かりやすいんですね、意外と。いただきます。はい、どうぞ。いただきます。うん、おいしい、プリップリや。プリプリ。うんへえ。あんま食べることないですもんね。うん。初めてかな。ね、うん。僕も多分初めてです。いただきます。はいうん。美味しい。なあ。めっちゃ食べれるやつですね。うん、めっちゃ美味しい。タイに似てる。だから何回も言ってるけど。確かにちょっとタイっぽい。うん。タイって言われて出されたら、分かるよな、うん。色も一緒気やし。しますね。うん。いや、塩美味しい。超美味しいですね。うん。全然臭くないんで。それは言えるな。はい。全然臭ないな。臭そうな顔してるのにな。やばそうな顔してるのに。うん。ちょっといただくね。はい。違うんかな、やっぱり。いどうなんですかね。ただきます。弾力が増してるような感じ、そんな薄いのに。へえ。うん。いただきます。うん。いや、美味しい。甘いですね。なあ。いやでも平作りの方がなんかやっぱ舌に当たる面積多いからか、甘みが分かりやすかったです。全然ちゃうな。うん。違います部ね。位ちゃうかな。部位一緒？いや、一緒の一本ずつなんで、まあ、あー表裏は違います。ああ。美味しい。うん。美味しかった。社長切った方。やばいな、もうなんかもう死んでるもん。うん。危ない。丸いですね。やっぱりあれちゃう。あれこうなってんやわ、多分この。こうなってんやわ。うん。押して切ってる。そうそうそう。下に行ってんやわな。自分で引いてるつもりが。あの角立ってるやん。断面もちょっとあれかもしれない。最悪やよ、こんなんで。食べ比べしてみますか。どうやってする？滑らかさ。ああ。食べて。いやいやいや、もう分かってるもん、もうこんなもん。もう。食べ比べしてみる。あ、そう、あります。やかましょう。美味しい。断面を感じながら。美味しそうやもん。塩で。美味しい。じゃあ次、社長。うん。でも、いただきます。 2,3 日前の魚みたいな。なんかこれ見てるからかな、なんか違う気がします。やっぱこの角があることによってメリハリが出て滑らかさ増してるんですかね。なんかちょっとこっちの方が滑らかな気がしますなんていうの、これ通りやね。角が立ってた方がな。美味しい。美味しい気がしますよね。なんか角が当たってるような感じですね、こっちだと。こっちだともそうですね。ぬるんってしてうぬるんってしても、お前その言い方やな。平作りやな。こっち練習するわ。今までこっちばっかりしとったからな。拭くだけできる。そうしてるつもりやねん。だから分かったから、それはもう下に押してんねんな。押しながら引いてんな。そうですね。こうやるわ。はい、ということで今回は社長のプレゼント企画の銀さんの試行シリーズですね。それ本場付けしてみました。まあ、めちゃくちゃよく切れましたね。はい。あんだけ切れてるのお茶がいいな。ありがとうございます。ありがとうございます。でも喜んでもらえるいやね、ですね。いや絶対喜ぶと思う。有名な亮太にといてもうたこっちは言うと思うで。ありがとう。ありがとうございます。はい。まあ、ちなみに本場付けはもう一個上のランクがうんうんあって、まあ、興味ある方は天然砥石でも、うんぜひ。ということで今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。今回の動画が少しでもいいと思った方はグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。